なんか…みこちゃん<い>どうしたのあルシアルシアルシアマ,ママ…なんか、ね、起きちゃったの起きちゃった…なんかここ…すごい寒くて…寒いんうん…すごい冷たくて…なんでよ…なんでここにいるのママ、ま、の愛憎が足りなかったんだ <laughs> またね<え>今からママが温めてあげるからおいでキュッジョがやばいあ…あ…まじ…ありがとう<え>あったかい よしよしなんでみこはこんな風に手錠を繋がれてるの誰がこんなひどいことしたの許せない今からママが外してあげるからねよしよし大丈夫大丈夫ママは全部、りコちゃんの危ないものから守ってあげるからねやっぱりママだママしか何も信じられないやっぱり、お外の世界は怖い そう外は怖いから出ないほうがいいのよ。何があるか分からないからね。まあ本当になんか最近上司とかにすごいさいじめられてさ、女上司なんだけどさ。女上司。ううん、女上司。あれあなた仕事してたっけそこから出たこと。あれ赤ちゃんいや、別にあのなんか。 あの、まあ、じょ、上司っていうか、なんかそういうところで、うん、ま、やっぱお酒とか飲、飲ましてもらえるからと思って、まあ、誘われただけなんだけどね。ああ、そういうことがあったんだ。う、ん。うん。うん、どうしたあ、大丈夫だよ、全然。あの、レ<っ>シアママ何でも許すから。え、怒らないからちゃんと正直に話して。いいんだよ。怖い。えっと、 までもその女の子はなんかすごい俺のことを好きになってくれたみたいでなんかおっぱいもでかいしおっぱいが大きい地雷やでそれあっどういことああのね人間おっぱいじゃないから、うん、心の広さだからママはみこちゃんの全てを受け入れるし、うん、おっぱいが小さくても、うん、いずれ なんとかして大きくなるよなえ、ほ、大きくなるの <laughs> それそれ <laughs> 進めそれそれやつママあママちょっと胸が痛くなってきたこれ胸がうん、うん、成長してる段階かも胸が痛く <laughs> これ多分大きくなってる明日起きたらニコ<あ>ちゃんママそうなのうん、うん、大きくなってる明日約束する